文京区の小石川後楽園では昔ながらの正月遊びを体験できる催しが開かれ、多くの親子連れでにぎわいました。この催しは駒や羽子板、それに福笑いなどの正月遊びを親子連れなどに体験してもらおうというものです。訪れた人は青空の下、懐かしい遊びを楽しみながら正月気分を味わっていました。駒を回すのが楽しかったです。年始に娘と楽しく遊べたので、まあ、仕事も一生懸命できそうで良かったです。駒と竹馬を一番長くやってます。補助がないとできなかったんで、次はもっとできるようにしたい。子どもたちはあまり馴染みのない昔の遊び道具に触れ、貴重なお正月の思い出ができたようです。